続きまして滝川第二高等学校の皆さんです。今年のテーマはインクレディブルヒーローズと題して、アメリカンヒーローのテーマ曲を中心にマーチングを繰り広げてもらいます。一体どんなショーを見せてくれるのでしょうか。お楽しみください。それでは